これは。おう、クビだったりしてな。おお、君がジェノス君か。わしはバングというものじゃ。どういうことだ。災害レベル竜の最悪の事態を押し付けおったわ。今回ばかりはどうにもならん。パニックが起こるぞ。お前はどうするんだ。お前じゃない、流水岩再建。言ったか。今から避難したんじゃ間に合わない。まさかこの試作品を試すことになるとは。俺の焼却砲フルパワーでなんとか迎撃できないか。お前はボフォイだな。ボフォイ、お前の力を貸してくれ。断る。なぜだ。残念だが俺は命を懸けてるわけじゃない。それと俺はボフォイではなくメタルナイト。ミサイル発射。ダメか、この程度の威力では。心に乱れが見える。お主は失敗を考えるにはまだ若すぎるの。そうだ、もしも結果が変わらないのだとしたら、この一撃に俺の今を全てを捧げる。クソジジイめ、ここが俺の墓場か。誰じゃね。俺の町に落ちてんじゃねえ。一件落着だな。あの時ヒーロー協会が俺じゃなく先生に救いを求めていれば、先生の一撃で隕石の勢いを大幅に殺せた。先生は C級342 から5位に一気に上がってます。5位。そういえばいつも災害レベルが鬼だとか虎だとか報道してるな。あれ意味あんのか。へえ、こんなんなってんのか。通常ヒーローはこれらを加味して。それにしてもあの程度でこんなにランクが上がるのか。なかなかの崩壊っぷりだな。あ、よく行くスーパーが潰れてら。兄貴、例の奴がいたぞ。マジで誰だっけこいつ。こんな短期間に5位まで上がるなんざインチキに決まってる。あ、お前らどうしたいんだ。お前か、この町を破壊した張本人は。住民を救った気で越に行っているのかな。この町を見ろ、この有様はお前のせいなのに。そうだそうだそうだ、責任を取ろうとも思わないのか。やめろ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 。バカめ。やめろ。埼玉くん、君は間違いなくこの町の命を救った。おい、今こいつ不審な動きをしたぞ。は、何言ってんだ。まさか。欲を出しすぎたようじゃな。だから B 級止まりなんじゃ。ガオーなー。隕石をぶっ壊したのは俺だ。文句があるなら聞いてやれ。言ってみろ。俺がやりたくてやってんだ。恨みたきゃ勝手に恨め、このハゲ。ハゲはお前だろ。くっそ、あいつの顔覚えてやったからな。絶対忘れねえぞ。よくもやってくれたな。くそ、またやっちまった。じゃあな、おっさん、また明日来るぜ。最近は客も減ってるしょ。何もしねえと腕が鈍っちまうだけだ。おう、そういや、おめえに見せたいものがあったんだ。ヒーロースーツか。うん、どんな攻撃も効かねえ無敵のスーツだ。どうって言われてもよ、自分の趣味丸出しじゃねえか。ん、あ、なら仕方ねえか。あ、そうじゃねえんだ。
よし、行けねえ。というわけで、この紋付き袴を名乗るにはまだ早い気がするんだ。金はまだだそうです。そうか、これであの店も俺のもんだな。社長、三丁目の駄菓子屋の権利書取ってきましたぜ。よし、よくやった。これがカブトムシの成虫です。すごい、やっとカブトムシらしくなりましたね、博士。ああ、ラジンできたかい。とにかくこれ以上払わないなら叩き出すから覚悟するんだね。あ、期限だぜ、おっさん。ニヤニヤローンって闇金だ。店の資金繰りに困って金を借りちまったんだ。警察に相談すりゃいいだろう。警察は頼めねえんだよ。お、何せやつら、おうおう、そのスーパーの脇の細い小道を進んだ。俺んちじゃねえか。道理で家賃が安いわけだ。ああ、誰だ。家賃の支払いかい。おい、あんた。お、何の用か知らねえけど気をつけた方がいいぜ。住人、このアパートのか。ああ、隣の部屋の者だ。趣味でヒーローをやってる。俺たち兄弟が賞金組だと知って捕まえちまおうって腹だな。賞金組、やれるもんならやってみやがれ。なんだ誰だそいつは。サツか。サツじゃなさそうなんですが、俺たちの仲間が次々ぶっ飛ばされています。お前、思いっきり攻めた格好してるけど、本当にニヤニヤローンの社長なのか。力ずくでなんとかなると思ってんのか。そんなことする必要はない。どういう意味だ。店がなくなったら俺も困るし。おい、俺はそういうつもりで言ったんじゃねえぞ。さらに、その法定利息を超えて支払われた利息を過払いというらしい。なんでお前はそんな正論を吐くために俺たちの仲間をぶっ潰したってのか。悪くねえ。すんな。趣味とはいえ俺も一応ヒーローやってんだからさ。じゃな。キヨシヒヨ、ついにこの時が来たキヨ。ビビって声も出ねえキヨ。俺は昨日知った、変態が変態して真の変態になったってわけだ。真の変態。闇金、下着泥、偽札犯、まあとにかく全員賞金首だ。警察に突き出すことなんてこっちいつだってできたんだよ、ボケ。この後どうするんだ。まあ住むところぐらいはどうにでもなるだろう。埼玉君、うちの店を守ってくれてありがとう。別に来なくても構わん。ただこいつを受け取ってほしい。これは俺の最後の仕事、集大成だ。